こんなはずでは。食らえ。さあ、行くぞと。やったー。よろしく頼む。甘い。効かないぞ。受けてみろ、奥義。集え、精霊の力よ。二段斬りだ。お相手しましょう。体が言うことを。ここで引くわけには。そこた。もっと冷静になることです。よろしくお願いします。炎よ。覚悟を決めましょう。浅い雷よ。霊気よ。